ヤッホー、嫁です。中国から来ました、カー・テナイです。カテナイさん、久しぶりの登場です。久しぶりです。お久しぶりです カテナイさん、めっちゃ顔腫れてるけど、どうしたんですか？これ特殊メイク。特殊メイク、はい、あれ、麦茶様はどちらへ行かれたのかな？てめえだよ、もういいよ、めんどくせえかな麦に帰ってきました。負けだー、負けだ！負けた。いや、皆さん応援ありがとうございました。ありがとうございました。うん。まあ悔しい気持ちでいっぱいなんですけど、まあでもどこかね、どうしても今回、滋賀県っていうこともあり、まあ生まれ故郷なんでね、滋賀県っていうこともあり、まあ去年からね、ドローになった経緯とかも京之助とあったんで、うん。とにかく盛り上げたかったから、うん、あんだけこうバチバチのね、どつき合いができて気持ちよかったなっていうか、まあシンプルに結果は別として楽しかったなっていう、うん、なんかこう悔しいけど、まあああいう戦いができたのことに対して納得している自分もいますね。負けたことに対して悔しいけど、すっきりはしてんだよね、うん、いやだから、これで結果がついてきてれば、もう本当に言うことなかった。最高だよね。言うことなかったでしょ、うん、いや、てか別に全然、なんだろう、戦うのは本当にゆうたくんだから、リングに上がれるのはゆうたくん一人だからさ、なんて言うんだろう、かっこいいんだよ、花からしたら。戦ってるゆうたくんはもうかっこいい以上以下ないんだけど、もちろん勝ってる時の方がもっと何百倍もかっこいいんだけど、なんかこう打ち合うってあれだけ言ってたから、あのスタイルのゆうたくんじゃん。昨日のボクシングはもう2ヶ月間みっちり打ち合いの練習してきたんで、うん、ただそれは出せたかなと、うん、そう、あのスタイルでやるって決めて、あれをあのスタイルでやって、で京之助選手ももともとはああいうスタイルの選手じゃないと思うのね、うん、お互いがアウトボクサー同士で、でお互いが打ち合うスタイルで練習してきて、じゃあやって、もう昨日はあっちの方が強かったんじゃないかなっていう、まあまあそうだね、うん、そういう結果に出てるからな。そういう結果で、でもやっぱりなんかその嫁としてはさ、うん、どうしてもね、旦那だからさ、こう喧嘩とかしててもやっぱ好きだから一緒にいるわけで、大好きな旦那なわけで、一応これでも、はい、なんかやっぱり自分らしいボクシングをしてほしいなって、うん、どうしても、それは本当に俺のことを思ってくれてるからこそ出る、うん、まあ、一般のこう視聴者はさ、うん、やっぱ面白いもん見たいわけじゃん、うん、そう、格闘技見に来てだから面白いもん見に来てる。花も他人のね試合を見るときは打ち合ってる試合の方が、てか素人っていうのかな、格闘技をやってない人は打ち合ってるものを見たいと思うんだよね。それこそブレイキングダウンっていう団体とかを見て、1分間でどれだけどつき合えるかみたいな、ああいうのってみんな見たがるじゃん、うん、あとまあキックとかさ、ライジンとかでも5分じゃなくて3分のもの、短いものを 見たい。3分3ラウンド、短いものを見る方が好きな人って多いじゃん、うん、ボクシングってまあ、4回戦とか別としても、もう8回戦になっちゃうと、どんだけさ短くても8ラウンドでマックスね、うん、長いからさ、うん、アウトボクサー同士が試合しちゃうと結構格闘技知識がないと多分つまらないと思うの、まあまあ、うん、玄人だったら面白いけど、ね、そうまあでも8ラウンドやっぱ長かったわ。ずーっとどっちか8ラウンド付き合いはね、ずーっとね、ハラハラするけどね、ずーっと殴り合ってたでしょ、身内からすると、うん、でも本当別にこれは京之助選手を下に見てるとかそういうことじゃなくて、やっぱり中島選手とのを見てるから、この間ほどなんて言うんだろう、命の危機感みたいなのはなかった。うーん、まあそれで倒されるはないだろうなっていう、うん、その倒れるだろうなっていうのはない、うん、うん、っていうかね、なんか強がりかもしんないけど、うん、マジで俺打たれ強いわ。そうなの、腫れてんだけど、いやパンチが効かない。
あのね、これ本当にだからって話なんだけど、だからって話なんだけど、マジで負けてんのよ。マジでボクシング始めてパンチ効いたことがほぼほぼない。中島選手の時は最後でもダウンしたのがもう2011年とかだもん。もうだからもうほぼ十何年もダウンもしてなければパンチ効いたこともないんですけどね。だからゆうたくん、でも本当そこだけは俺のなんか取り柄っていうか頑丈に産んでくれた母親に感謝だわ。おまたに感謝おかんのおまたにあのね、なんかそれはすごい2月、うん、2月も結構打ち合う場面があったから、ラウンド的に終盤とかさ、うん、打ち合うラウンドあったじゃん、うん、あもうやばいかもみたいな、うん、ゆうたくんもう本当止められちゃうんじゃないかなみたいな、うん、であったけど、今回のはその止められることもないだろうなっていう、うん、2月は俺も止められると思った、うん、でしょ。だからもうずっとガラシャラ、うん、レフリーちょっと固めてみて止めんなよ止めんなよ止めんなよってずっと俺言ってしゃべりながらやんなよって感じだけど、そうなんかそういうのとか、昨日も試合中にシローさんがすごい声で入って、もうめっちゃ聞こえんのよシローさんの声、相手どうのちょっと相手何聞いてんぞとか、しんどがってんぞみたいな、しんどがってんぞって聞いた瞬間にしんどくないよって一瞬俺目離して目離すの。いやでもまあ本当に丈夫にね産んでくれた母親に感謝ですわ。そういう心配は、うん、そのなんか本当にキョロンスキ選手が弱いとかそういうことを言ってるんじゃないよ、うん、なんかそういうあれはなかったかな昨日見てて、うん、いやあいつも強かった、うん、強い、うん、強くなってた。てか個人的にですよ、素人の花が言う個人的には昨日のスタイルの方が強くない？去年の8月はあいつもアウトボクシングやったでしょ、でまあ俺も距離取ったでしょ、アウトボクシングやったでしょ、あいつは前にっていう方が良くない？昨日のスタイルのが多分向いてる、うん、でも俺もあいつも昨日の戦い方をこの先ね5戦10戦15戦やってったら潰れるわ、うん、それは多分俺もあいつも多分一緒なるほど、ね、あの戦い方をあの京之介選手もあんまもらわないタイプだもんね、パンチで。そうで俺ももらわないタイプでしょ、うん、でまあその、まあ、ボクシングも上達していくからやっていくと分かんないけど、うん、てか若いし、あっちは接近戦でも一切もらわないやつもいるわけよ世の中には。やっぱ俺もあいつも接近戦になったらやっぱもらうし当て合いになるから、うんうん、まあ、だから昨日盛り上がったなと思うけど、まあ、このスタイルをねもうこの先ずっと何戦も何戦もやっていくと、俺もどんどんこれはちょっとあんまり良くないなっていうふうに思ったんだけど、だから花は的には元の自分のゆうたくんのスタイルっていうのがあると思ってるから、うん、そのボクシングでやっててほしいなっていう、うん、なんだけど俺は昨日に関しては多少自分のボクシング寿命が縮まろうが、会場をバチバチに盛り上げて、もうこいつとはね因縁の経緯があったから、因縁の経緯というか引き分けになった経緯があったから絶対に盛り上げるんだ、絶対に打ち合うんだっていうのはもう本当に決めてたから、うん、で、あいつ会見の時になんか作戦で前回は打ち合うって言ったけど打ち合わなかったみたいなこと言ったんだけど、うんうんうん、今回もあいつ実際どうなのかなと、今回も作戦で打ち合わないのかと思ったら一夜と変わってた瞬間あいつも来てくれた、うん、あじゃあもうやろう、じゃあもうっていうか、まあ、俺はもう最初から行きやったんだけど、うん、だ2人とも同じこと考えてたで似てんじゃん。いや知らんけど似てんね、顔も似てるし。だってさ終わった後これ裏話でさ、終わった後さ喋ってたじゃん、うん、京之介選手と写真撮って、うんうん、入り口にね、うん、いたから喋って似てるって言ってさ言ったじゃん、うん、それよく似てるって言われるんでさ、あっちも言ってたじゃん、うん、俺何茶って言われてるんやっけとか言ってさ友達に聞いてる、うん、紅茶って言われてるやんみたいな、うん、中川紅茶って言われてるあ、カメラじゃないやん、うんまあまあ普通にねやっぱああやって喋ったらすっきりしてて、うん、いい人だった、いい青年だった、うんうん、だからやっぱね間違いなく俺よりはボクシング人生先長いだろうから、年齢的に ね、うん、そうこの先大きな怪我とかしなかったら俺より長いだろうから、だから自分もさ TMK って言って環境もすごい整ってると思うし、うん、お前の方が若いんだからまだまだこれから頑張ってなと、うん、うん、で俺ももうちょいあと頑張るわと、
ていう話はリング上でしたかな。うん、なんか花的にはあと10年ぐらい京之介選手頑張ってもらって、うん、もし10年後辰樹さんがうちの息子ねプロデビューしてたら、うん、いけんじゃないのかって JCL2 戦2敗の、うん、2戦2敗なんだけど未来ないんだけど今のところ辰樹の未来ないけどボクサーになった時に父親のリベンジっつって言ったら、うん、まあ面白いな。ちょっと面白くない？面白いな。因縁できてない？そこ、うん、勝手に作り出してるだけなんだけど、うん、どうですか？じゃあ今日の好きにはあと10年頑張ってもらって頑張ってもらって、うん、そう10年ってことは、たつき今13歳でしょ？うん、23だからいけるよ。あ、そうか、A 級に上がんなきゃいけない、うん、そう8回戦に、うん、でもいけるだろ、3年で A 級だったらもう7年ぐらいでいけるわな、うん、うん、そう、うん、さっき京之介何歳なの？あいつ26だから36、うん、いける、36、うん、30、まあだから9年後でも22、33とか、うん、26だから今、あ、10年後ね、うん、はいはいはい、うん、まあまあ俺以外もね35でね、うん、そうバリバリやれてますから。そうだ、そうだ、皆さんどうでした？僕衰えてました？衰えてないでしょ？衰え、うん、どうなんだろうね。え、どう？いや、これマジで、でも、さ、衰えてたか衰えてないかって、ね、スタミナは別に。スタミナめっちゃついた。うん。昨日も切れなかったし。あと、体も大きくなった。あと別に、あと4ラウンドあっても別に昨日はできたと思うんだけど、あのペースで。減量した後でも体が、だいたい減量して、リカバリしてもいつも細いんだけど、うん、やっぱ58だったからか、ガチッとしてたね。うん、昨日は。何キロ戻ったの？昨日は 4.5 とか。あ、じゃあもう水抜き分戻った、ね、いや、俺これ体重増やす方法が分かった。何？塩取りまくる。それ前から言ってるから。いや、だから前中島の時から言ってる。だから俺京之介と去年やったでしょ、うん、あの時俺2キロしか戻ってない。それはご飯外食しか行ってない。で、うんちで戻っていっちゃう、うん、でも飯も結構いっぱい食ったよ。うん、食ってた。ちょっと、いや、ちょっとでもこう増やそうと頑張ったんやけど2キロしか増えてない。あ、2キロか。でもに水抜きが2キロだったからそのまま2キロ持ったんだけど、今回はもうちょい水抜き多くして、うん、でも水抜ききつそうだった。塩水とか飲みまくってたら 4.5 増えた。水抜きはまあ今回あのいっぱいやるって決めたんで、その代わりご飯は、うん、ご飯はね、あの起きてきた前日まで。おお、まーちゃんおはよう。こいつ一番強そうだよね。普通普段通りね、ご飯は食べれてましたけど。ちょっと待ってね、今 YouTube 撮ってるから、うん、じゃあ最後にあのま、思ってたよ。はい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 。ゆうたくんが、ゆうたくんがじゃあ抱っこしてね。ママがいい？なんでパパやなん？アンパンマンのパパたち。なんで？まーちゃん、なんでだよ。ん？テレビ見んの？いいよ。じゃあゆうたくんこれさ、うん、宣伝して。てかお前さ、うん、昨日なんか急にライブ始めるのやめろよ。 あれドッキリライブ。いや、あれマジであれで仲直りしようかなって思った。いや、普通にあれはマジでムカついた。マジでムカついた。だるいから寝た。だるいから寝たじゃなくて、うん、いや、ごめんね。うん、いや、ああいうのマジだるいわ。でもあれアーカイブ残してない。あれ何人見てた？50人ぐらい。あの時間に？あ、でも昨日ライブやって朝っていうか夜中の3時4時にやってた俺、うん、200人とか見てた。50人ぐらい多分あのなんかライブカオスあの時間に何してんのみたいな。カオスライブを見てる50貴重な50人いたから。でもあんまコメント来てなかったから大丈夫。あ、そう。じゃあ最後にこれ T シャツ思った以上に売れ残ってしまいました。あのなんか買ってくれた人ももちろんいたんだけど、このケンチャナヨが嫌なんだよねって言ってくる人がいるから。ケンチャナヨがいいじゃん。でもケンチャナヨってポジティブな意味なんだよってすごいおじさんに話、うん、超言ったの。でもちなみにケンチャナヨの意味はみんな知ってたでしょ。ケンチャナヨって何とか言ってめっちゃ言われたもん。え、ケンチャナヨってだから大丈夫だよ、分からんの、大丈夫だよって言ったの。え、うん、ポジティブな意味ですよ、知らないんすかみたいな。いや、わかるけどなんかなみたいな。韓国語やしなって。うん、別にそういうなんか何々ごやしみたいなやめないもん。そう、別にポジティブな意味なんだからよくない、うんうん、
まあ、麦ファックの方がダメじゃない、どっちかっていうと。じゃあ麦ファックもダメじゃねえだろ。いやなんかケンチャムもダメじゃねえけど、いやもうケンなんかじゃあファックのがダメじゃねっていう、どっちかっていう、どっちかっていうと、ケンチャナヤよりファックでも麦ファックだけのが良かったんよなみたいな感じで言われて、ケンチャナヤはなんか韓国だからみたいな、でも今韓国めっちゃ流行ってっから、みんな今買っとかないとマジで乗り遅れるよ、うん、で思ったけど大阪の人はマジで 1,2 店舗遅れてるから今買っといた方がいい。どういうこと？だから東京よりガチで、うちは東京に住んでたじゃん、だから偉いとかそういうことじゃないけど、そんなことないやろ。え、むちゃあのね、本当に思ったの、最高ワイトの会場に行くときはだいたい関西でしょ、うん、あの服装が来る子たちのね、うんうん、まあ、出る選手たちが若いっていうのもあると思うんだけど、若い男の子たちの服装が 3,4 年前に東京で見てた子たちの服装なんだよね。あ、それで大阪の首都圏の都心のことを、またちょっと外れのことを、うん、だって滋賀でやったって滋賀の子たちが来てるわけじゃなくて、大阪の子たちが来てるんでしょ、うん、だから1店舗2店舗3店舗ぐらい遅いから、だからもう今だよこれ買うならっていう話。なるほど、うん、結構ゆうたくんの感覚って結構最先端のとこあったりするのね。これも嫁だから言ってるとか。いや俺は最先端っていうか、俺は流行りとか全く気にしてなくて、うん、でもこれ多分そのうち流行る、着たいものを着て、俺は別にあの似合う似合わないとか気にしてない。でこれ本当にうちの身内みんなこれ着てんだけど、着心地だけはガチでいいの。オーガニックやからね。でこれゆうたくんのスポンサーの人とかも買ってくれてんので、ゆうたくんのスポンサーの人とか当たり前にお金持ってる方々じゃん、いいもの着てるわけじゃん。え、これ待って、なんかすごい着心地いいんだけどって言うの。ああ、言ってくれ。何これみたいな、うん、いやオーガニック 100% なんですよって言ったら、うん、え、だからかな、なんか全然違うって言う。いやだからもうこれ普段あれよ、ルイ・ヴィトンとか着てる人たちが普段からこれ寝る時も生活する時もこれ着てて間違いないのよ。そうだからこれ着心地に、もうデザインは運のあれだけど、着心地に関してはガチでいいよね、うん、だって普段ルイ・ヴィトンとかバレンシアガとかグッチとかそういうのを着てる人たちが、うん、これいいのって言うんだから間違いないの、うん、それは。オッケーオッケー。っていうことで、これあのネットで、うん、あ、もう試合終わったんで旦那 SNS もう開放してるというか、うん、DM 開放してるんで、うん、旦那の DM でもいいし、花の DM でもいいし、公式の LINE でもいいし、何でも注文できるようにしてるので、うん、ネットで買ってください、うん、サイズが、SMLXL の白と黒があります、うん、で4000円のプラス送料500円で4500円です、うん、っていう感じで。俺らの今後の結婚生活はケンチャナヤってことでいいですか？ケンチャナヤ、とりあえず話し合いをして離婚しようかなって思ってたんですけど、ガチで試合前になんか離婚を打ち出されて、打ち出された、うん、打ち明けられた何なんだってだけど、離婚の話、離婚前されて、いやもう離婚せざるを得ないようなこと言ってきたの。あ、もうだったらもう普通に俺もう今日から家帰んねえわと、家帰んないし離婚届の印鑑も押さねえわみたいな感じになって、結構ガチめの離婚の危機だったんですけど、え、でも離婚しないっていうの、もう、ね、もう今はもうケンチャナヤってことで、この T シャツ作っててよかったわ。関係あんの？よかった、この T シャツのおかげだわ。で、発注だけしちゃって売れ残るっていうのが一番最悪な状態で、この先5年ぐらい経つ気に服買わないっていう夏服を、はい、その状態になっちゃうんで、よかったら皆さん買ってください。はい、お願いします。はい。そして昨日は応援ありがとうございました。ありがとうございます。はい、バイバイ。これからも麦茶けをよろしく。はーい。頑張ります。